얼마전에어떤목사님의자서전을읽은적이있습니다ある日、ある牧師先生の自伝を読んだことがあります。그목사님의사모님께서셋째아들을낳고뇌경색으로쓰러지고말았다는거예요その牧師先生の牧師夫人が3番目の子供を産んで脳梗塞で倒れてしまいました그래서목사님께서는사모님이낫기를원하셔서하나님께기도하셨습니다でその牧師先生は그아이가癒されるために神様に熱心に祈ったんですね그리고하나님께로부터받은응답이이것이었습니다そして神様から答えを受け取ったんですがその答えというのはこれだったんです내아내는낳지않는다너는나만바라보아라あなたの妻は治らない。あなたは私だけ見上げなさい。하나님께이런응답을받고목사님께서는깨닫게된것이있었다고합니다しかしこういう答えを受け取って牧師先生はあることに気づいたそうです그것은하나님께서는늘내가기대했던것과는다른방법으로인도하신다는것이었습니다それは神様は私が期待することとは違う方向に導いてくださるということに気づいたんです성도여러분우리는어떠한가요じゃあ皆さんはどうなんですか우리가만약이러한상황에처해있다면우리는어떤태도를취하겠습니까皆さんがこの牧師先生のような状況にあったとしたら皆さんがどのような態度を取りますか혹시원망하거나또실망하거나좌절할지도모르겠습니다もしかしたら失望したり挫折したり恨んでしまうかもしれません그런데사도바울도이러한상황을만나게되었습니다実は使徒パウルもこういう状況に遭われたことがありました사도행전27장을보면사도바울이4차전도여행선교여행을떠나는과정을기록하고있습니다使徒の働き27章では使徒바울が世界宣教に行くその過程が書かれてあります사도바울은하나님으로부터로마로가게된다라는응답을받았습니다使徒바울は神様からローマに行きなさいという答えを受け取りました하지만사도바울이로마로가게되는데죄인의신분으로가게됩니다しかしなんと主人として捕らえられて主人の身分としてローマに行くことになってしまいました사도바울이기대했던것과는다른것으로하나님께서인도하시는거예요それは使徒바울が期待していた思っていたことと全く反対な違うことだったんですね설마죄인의신분으로전도여행을선교여행을갈거라고는생각지도못했을것입니다まさか自分が囚人の身分となってローマに宣教旅行に行くとは思わなかったと思います그런데사도바울이죄인의신분으로로마에가는것은하나님의계획이었습니다しかし囚人としてローマに行くことは神様の計画だったんです왜냐하면사도행전23장에서하나님께서이렇게말씀하셨기때문입니다というのは使徒の働き23章でこう書いてあるからです그날밤에주께서바울곁에서서너는담대하라내가예루살렘에서나를증언하였던것처럼로마에서도나를증언하여야하리라その夜主はパウロのそばに立って勇気を出しなさいあなたはイエルサレムで私のことを明かしたようにローマでも証しをしなければならないと言われた사도바울이비록죄수의신분으로로마에가게되지만이것은하나님의약속의말씀을이루기위하심인것을우리가알수있습니다使徒바울が主人の身分としてローマに行くことになったそれは神様ご自身の計画福音を明かしするその計画がなされるためであることが御言葉として分かりますね그래서우리가기억해야할것은우리가생각했던것우리가마음에두었던우리가원하는대로하나님께서는인도하는것이아니라ですから私たちが期待した通り自分が思った通りに神様が必ずその通りに導いてくださるのではありません하나님의약속의말씀대로이루어가시고인도하신다는것을기억해야될줄믿습니다神様ご自身の약속の御言葉を通りに導いてくださるということを心に留めてください우리들의삶가운데서도하나님께서는우리에게약속의말씀을주십니다私たちもそれぞれ生活の中で神様は약속の御言葉をくださいますね그리고또한그약속의말씀을받은우리들은그말씀이이루어질것을기대하며나아갑니다で私たちはいただいた御言葉その通りそれがなされること다시遂げられることを期待しながら生活をします하지만우리의기대와다르게또우리의생각과다르게하나님이인도하실때가있지요しかし私の期待私が思った通りにうまくいかない違う方向に行くことがあるんですね하지만우리가하나님께서우리를다른방법으로또한우리가생각하는기대했던것과다른방법으로인도하신다할지라도우리는약속의말씀을
信頼하고실망하지않아야합니다しかしコットが期待した通りに思った通りにうまくいかなくても約束の御言葉を受け取った以上神様の言葉を信頼して歩むことが大事なんです왜냐하면하나님께서는합력하여선으로인도하시기때문입니다というのは神様は全てのことを働かせて必ず益としてくださるからなんです사도바울이죄인의신분으로로마에가는것은가장빠른경로였습니다ですから使徒パウロが囚人としてローマに行くということが一番早い道でありました죄인의신분으로로마에갔었기때문에로마황제를만날수가있었습니다また囚人として身分であったゆえにローマ皇帝の前に立つことができました만약에죄인의신분이아니었다면로마황제앞에설수없었을거예요囚人の身分ではなかったとしたらローマ皇帝の前に立つことはできませんでした또한죄인의신분이었기때문에많은동료들로부터섬김과도움을받을수있었습니다また囚人という身分だったので多くの同労者たちが訪ねてきて助けを受けたり彼らから奉仕を受けることができたんです그랬기때문에사도바울이죄인의신분으로로마선교행을간것은하나님께가장하나님께서인도하시는가장유익된일이었습니다ですから使徒바울が囚人となってローマに行くことが一番使徒바울にとって益として与えられることでありました성도여러분우리의삶도이와마찬가지인것같습니다実は私たちの信仰生活も同じなんです나의기대와다르게일이진행될때가있습니다私が期待したそのことと말로で違う方向にことが運んでいく時があります그럴때내가원하던상황으로인도되어지지않는것에대해서우리가마음이무너질때가있지요네自分が望んでいる通り願い通りにことがうまくいかない時にはその時で心が崩れてしまう時もあるでしょう내가생각했던대로기대했던대로상황이진행되지않을때에속상할때도있습니다期待した通りにことがうまくいかない時にはやっぱり悲しんだりします그럴때하나님나는왜이런상황에두셨습니까なんで私はこういう状況に合わなければいけないんですか왜나는이런상황에서나혼자인가요しかも私はなぜ一人でこんなに苦しまなければいけないんですか그리고내주위를돌아보니나혼자밖에없는절망에빠질때도있습니다身の周りを見ても自分一人しかないということで絶望に陥ったりします마치사도바울이죄인의신분으로로마에가게되었을때답답하고고립된상황에처하게 된다고생각될때처럼말입니다まるで使徒パウロが囚人としてローマに行くことになって自分が孤立されてしまったもう絶望だったそういうふうに思ってしまうような状況のようにです하지만죄인의신분으로가장빠르게로마에갈수있었던것처럼しかし囚人という身分が一番手っ取り早くローマに行くことができたように또로마황제를가장빠르게만날수있었던것처럼またなんとローマの皇帝に愛する会うことができたように여러동역자들의도움과섬김을받을수있었던것처럼まだ同労者が訪ねられて助けを受けることができたように하나님께서합력하여선을이루기위해주신상황이라는것을믿을수있기를원합니다神様が全てのことをこれらのことを働かせて影響としてくださるためのこういう状況だ環境だということを信じてください이모든상황과환경이나를도우시기위해주신하나님의도우심이라는것을기억할수있기를원합니다소리나노그리시오니미에르강교조교가진짜와타시오다스키르다미니에게도시대구다스다미노강교다티카미스모다스키다르고또신지마시오그래서우리가내생각과기대와다르게일이진행되더라도ですから私の思い自分が期待した通りにそのことがうまく運ばれなくても내가원하지않는입장에있게되더라도自分が望んでないその立場に自分が立たされても설령오해받는입장에있게되더라도반드시우리가기억할수있기를원합니다たて誤解されるような誤解されてるような立場になったとしても必ず心に留めてください그것은바로하나님의주권아래있다는것을인정해야합니다それは私と私の人生は神様の主権のもとにあるということなんです나의상황과입장과다르게진행된다할지라도그모든것이하나님의주권아래진행되고있음을믿으시기바랍니다自分が置かれている状況自分が置かれている立場それが自分の期待した通りじゃなくても神様の主権のもとに全てはなされるということを信じてください우리가하나님의주권을인정하는것이가장중요하다는그이유가이것입니다皆さん神様の主権を認めることが重要な理由があるんです그것은나에게주신하나님의
約束의말씀이있기때문입니다それは私にくださった約束の御言葉があるからなんです그런데왜우리는실망하고또좌절하고원망하는것일까요しかしなぜ私たちは失望したり挫折したり時には恨んでしまうのでしょうか그건우리가기대와또다르게일이진행되기때문이아닙니다父はそれは自分の期待した通りに思った通りにことが運んでないからではありません바로하나님의주권을인정하지않기때문이에요本当は神様の主権を認めていないからなんです문제는상황이아니라하나님의주권을인정하지않는마음의문제입니다問題はこういう状況でありません神様の主権を認めていない自分の心が問題なんです하나님의주권을인정하지않는믿음의문제인것입니다神様の主権を認めていない信仰に問題があるわけです성도여러분하나님께서내삶을주관하시고다스린다는것을믿으십니까皆さん神様が私の人生を治めて支配して導いているということを信じてますか내삶은내것이아니라하나님의것이라는것을믿으십니까私の人生は自分のものじゃなく神様のものであることを信じますか사도바울은갈라디아서2장20절에이렇게고백합니다使徒パウロは갈라디아교の手紙2章でこのような告白を知っています내가그리스도와함께십자가에못박혔나니그런즉이제는내가사는것이아니라오직내안에그리스도께서사는것이라이제내가육체가운데사는것이아니라자기를위하여나를사랑하사나를위하여자기자신을버리신하나님의아들을믿는믿음안에서사는것이라私はキリストと共に十字架につけられました。もはや私が生きているのではなく、キリストが私のうちに生きておられるのです。今私が肉にあって生きているのは、私を愛し私のためにご自身を捨てになった神の御子を信じる信仰によって生きているのです。이말씀은무엇을말해주고있습니까どういう意味なんでしょうか사도바울의삶의주관자는자신이아니라는것을말하고있습니다그래自分の人生を主権者は自分ではないという意味なんです사도바울은나를위하여자기자신을버리신하나님의아들을믿는믿음안에서사는것이라고고백하고있습니다使徒パウロはただ私を愛し私のためにご自身をお捨てになった神の御子を信じる信仰によって生きているのですと告白しています사도바울이죄인의신분으로로마에갈수있었던것은하나님의전적인계획에있었습니다시트바울이주인의미분として로마에있겠다는것은하나님의전면적인계획의안에있었기때문입니다그랬기때문에사도바울은원망하거나불평하거나실망하지않았던것입니다그래서시트바울은そういう시트바울은恨んだり했다ことはしなかったんです그렇게할수있었던이유는예수님이내삶의전적인주관자라는것을인정하고신뢰했기때문입니다그래서예수님은私の人生の主権者であること収めているということを認めて信じて信頼していたからです사랑하는성도여러분愛する皆さん우리의삶을주관하시는예수님이우리에게주시는약속의말씀을믿고우리는나아가고있습니다私たちは神様から与えられた약속の御言葉を私たちはいただいて本当は生きているんです약속의말씀을붙잡고믿음으로나아가는삶은하나님의주권을인정하는것입니다약속의미것도받아다이때이길私たちは神様の主権も맡아認めていくことが必要なんです그럴때에나를통하여서하나님의말씀이또하나님의계획이이루어지는것입니다そうすれば私を通して神様の計画御言葉が成し遂げられていくんです나에게주신하나님의약속의말씀은무엇입니까자皆さん皆さんに与えられたその神様からの約束の御言葉は何でしょうか나에게주신하나님의사명의말씀은무엇입니까私にくださった神様からの使命の言葉は何ですか하나님께서는나를통하여서하나님의빛을비추기를원하십니다神様は私を通してイエス様の光を照らすことを望んでおられます나를통하여서하나님의사업을통하여서또한하나님께영광돌리기를원합니다私の営んでいる事業として神様に栄光を捧げることを神様は望んでおられます
나를통하여서하나님의말씀을통하여서하나님의계획이이루어지기를원하십니까私にくださった神様の約束の御言葉によって神様の計画がなされることを願ってますか원하십니까そう願ってますか하나님께서는말씀을통하여서하나님의계획을나를통하여서이루기를원하십니다神様はご自身を与えたその御言葉通りに私を通してその計画を成したいと思っているんです그러므로내삶의주인대신주권자대신그주인대신예수님을인정하는우리가되기를소원합니다ですから何よりも重要なのは私の人生を主権者治めている神様の主権を認めることが大事なんです그럴때에모든것을합력하여선을이루시는하나님의도움을받게되는줄믿습니다そうすればその時に全てのことを働かせて影響としてくださる神様の助けを体験できることを信じましょう그래서하나님의주권을인정하고하나님의약속의말씀을이뤄가는저와여러분되기를예수그리스도의이름으로축복합니다ですからまず神様の主権を認めて与えられた約束の御言葉が成し遂げられることを体験していく私の皆さんになることをイエス様の皆によって祝福します。이시간에말씀을생각하며기도하기를원합니다자今日のメッセージを思い返し一緒に祈りましょう내